安倍晋之助さんの件についてですが、AI の発展により仕事のなくなるわけがありますが、最初が巨人の監督とは誰も予想ができなかったです。次は何がやられると予想しますか？別に話題になってないだけで切られてる人はいっぱいいるので、オープン AI が上場を目指してるので、 AI は人の仕事を奪わないとか、サム・アルトマンさんが嘘をついてますけど、人の仕事を選ばないんだったら AI 使わねえよ。人間が高いから AI を使って安上がりしようって話なので、基本的には AI というのは人の仕事を奪います。奪わないんだったら採用しないからね、企業はお金払って。なのでもうすでにいろんな仕事がどんどん奪われてますけど、それをみんな気づいてないっていうだけで、安倍晋之助さんも分かりやすい例で出たっていうだけで AI に今後もどんどん仕事が奪われていくと思います。 QA エンジニアに未来ありますか？これはね結構厳しいと思ってるんですよ。バグを見つけるとかそこら辺は結構難しいので、 QA を通して例えばこの国の言語だったらこういうバグがあるのでこういう UI にした方がいいですよとか、一般ユーザーは今こういうものを求めてるのでこういう風にした方がいいですよとか、アイデアとか発想とか、こういう事業が伸びてますよとか、最近上場した会社でこういうのありますよとかっていう AI ができないレベルの方をやる方がいいんじゃないかなと思います。クオリティアシュアランスっていう一定の品質にいってますっていうのとか、ゲームとかでいうとバグ出しをするとかっていう出来上がった製品をチェックするっていう仕事があるんですけど、テスターとかバグ探しをするエンジニアがいるんですけど、そう品質保証っていう、ここら辺はね結構ね AI がねがっつり持っていく可能性があるので、品質チェックとか仕様通り動くようになってますというのよりも、さらに上の段階のマーケットがこうなってるからこうした方がいいですよとか、 UI こういう方が使いやすいようですよとか、色合いとかこうした方がいいですよとかっていう方向のアドバイスをする方向、人間がでやれることにいった方がいいんじゃないかなという、はい、AI に実は使われているのではないかっていう風な時代になるのは多分そんなに遠くないと思うんですよね。AI にコードを書いてもらってるつもりになってるんですけど、 AI に望む形で人間がコントロールされるのではないかっていう時代がそんなに遠くないんじゃないかっていう気がしていて、メタ社っていう Facebook とかを作っている、Instagram とかをやってる会社が人間を雇って働かせてるんですけど、人間がパソコンでやる一挙手一投足っていうのを全て記録していて、こういうスタッフっていうのはこういう動きをしてこういう仕事をしてるよねというのが全て記録した上で、じゃあこういうことをやればいいんだなっていうのを機械に学習させて、でその人をクビにして機械で仕事をさせるっていうのをやってるんですよね。これが最近始まってるんですけど、どうやら結構うまくいってるらしくてっていう感じで、人間が仕事をしてるっていうのになってるんですけど、 AI が学ぶための教材として人間が存在していて、教材としての役割を果たした後は別にもう人間っていらないよねっていうことになりがちっていうのがあって、最近その検索をしないでチャット GPT とかにいろいろ聞く人が多いと思うんですけど、チャット GPT っていうのが情報源というのをどこから手に入れてるかっていうと、インターネットから手に入れてるんですけど、それがブログだったりとかニュースサイトとかだったりっていうところがレシピサイトとかいろんな情報を載せていて、でそれを学習してチャット GPT が答えを出してくるんですけど、結局みんなチャット GPT 経由で見ちゃうんだったら、例えばじゃあレシピを知りたいです、冷蔵庫の中に味噌と大根とキノコがありますって言ったら、じゃあ味噌汁作りましょうって言って味噌汁の作り方とレシピでチャット GPT がバーって出してくると思うんですけど、でこのレシピっていうのはネット上で誰かが書いたレシピなんですけど、ただチャット GPT でレシピを出した人はその元のサイト見に行かないんですよね。そこ人間が見に行かないから広告も1円も入らないし、もともとレシピを書いた人にとっても1円も入らんと。例えばリュウジさんが書いたとしても別にリュウジさんの YouTube を誰も見に行かなくて、クックパッドをチャット GPT が見に行くだけで人間が見に行かなくなると。ってなっちゃうと、クックパッド自体ももう収入が入らないからビジネスを成立しなくなるし、クックパッドに書く人もいなくなっちゃうんですよね。要は人間見ないんだったら書いてもしょうがないじゃんみたいなっていう感じで、今の人間がやってる作業って AI さんのための教材作りというのをやってるんですよね。なので AI さんが人間が作った教材というのを利用して、その AI さんに人間がみんな質問して答えをもらうっていう形になっていて、なので基本的にはもう今ネット上にじゃあブログを書きますとか X にメッセージを載せますとか YouTube で何か出しますっていうのも、まだ人間が直接それを見てるんですけど、直接見ないで AI で見る割合ってどんどん上がってきてるんですよね。ってなると多分 AI 様のためのコンテンツ製造マシーンとして人間
間がいて、人間が一生懸命出したコンテンツを AI 様が拾って、AI 様がそれをこう人間に対してなんかこういう風なもんだよっていうのを説明して、で人間はチャット GPT に課金をするっていう。で YouTuber とか誰も見ないみたいなっていう時代になっちゃうんじゃないかなと思うんですけど、なっちゃうんじゃないかなっていうか、もうなってるんですけどねAI だけで満足する人って結構いて、まだ人間がそのブログだったりとか、じゃあハテナダイアリーだったりとか X だったりを見に行っているので、まだそこまで問題にはなってないんですけど、でね、エンジニア系のサイトのね PV めちゃくちゃ下がってるんですよね。なんだっけ、スタックオーバーフローか。エンジニアがいろいろこうやり取りをして、こういうバグがあってっていうのをやり取りするサイトがあるんですけど、でそこがページビューめちゃくちゃ下がってるんですよ。でめちゃくちゃ下がっている代わりにチャット GPT とかからお金もらうようにしたんですよね。みんなチャット GPT とかでバグチェックするし、そもそもコードもチャット GPT とかクロードとかに書かせちゃうから、いちいち人間がバグのメッセージを見て検索してスタックフローのサイトに行って、あ、こうやって直すんだってやる必要もなく、全て AI がやってくれるってなるので、ただこのスタックオーバーフローのサイトがなくなってしまうと、チャット GPT にしろジェミニにしろコードが書けなくなってしまうので、なので AI 企業がサイトにアクセスさせてくださいとお金を払っていて成立するっていう、そういう構造になってたりするんですよね。なのでスタックオーバーフローは普通に利益は上がってるんですけど、ページビューは下がっていて、結局これは人間が見るページビューというところじゃなくて AI 様が見る方でお金が回る形になっているっていうところで、ネット上では結構そのビジネスモデルの構造というのが変わりつつあるよねっていうところなんですけど、はい。能力が劣化しちゃうね。まあでも人間の歴史って能力劣化というか能力不必要の歴史なんですよね。例えばその足が速いとかってマジ無意味じゃないですか。オリンピック選手とかの余興に意味があるだけで、筋肉量が多いからじゃあそれで給料が高いかって別にそうでもなくて、かっこいい、ちょっとモテるとかぐらいで、人間が今まで必要だと思っていた機能、耐久力とか筋力とかっていうのも実はもう今の社会って必要ないよねって一緒で、なので最近になると知性と呼ばれる能力というのも機械にはかなわないよねっていう、まあ至極当たり前の状況になってきたってことだと思うんですよね。早く移動したい時に走るじゃなくてみんな自動車を使うじゃないですか。で計算したい時にも電卓を使うじゃないですか。そろばんでやる人もいるかもしれないですけど、昔はその暗算できる人すげえだったんですけど、もう今暗算って余興なんですよね。電卓使った方がいいし、エクセル使った方がいいしっていう形で、人間が優秀、頭がいいと言われる能力で暗算能力っていうのは今もう別になんか余興でしかないと。記憶力がいいっていうのもこれも余興なんですよね。検索できた方がいいじゃないですか。検索して最新の情報をいつでも調べられますっていう人と、全部記憶していますっていう人だと、全部記憶している人はむしろ最新の情報を持ってなかったりするので、なので検索した方がいいよねっていう形になって、なので記憶力がいいっていうのももう余興になっちゃったんですよね。人間の能力っていうのは基本的にもう余興の時代になってしまったってことだと思うんですよね。暗算が早いからじゃあそれで給料払う会社があるかっていうと、もうそんなないよねっていう。ストーリージは外に任せるがメモリーは大事。要は外にある事実というものは外のものを使えばいいけど、外にある事実をうまくこねくり回してどうやって価値のあるものに変えていくかっていう部分がメモリーという表現をしてると思うんですけど、ただそこら辺のねクリエイティブに関しても動画の編集とかももう多分 AI をざらに使うようになるし、まあ2次元のイラストだったらもう AI でやっちゃってますっていう会社も結構増えちゃってると思うんですよね。Twitter とかでも画像付きでポストしてる人とかって多分もう2割ぐらいは AI が作った画像を使って載せてんじゃないっていう感じで、画像というのは人間が一から作るものじゃないよねっていう時代にはもうなっちゃうと思うんですよね。なのでクリエイティビティというのがあんまり人間に求められることはなくて、多分人間に残るだろうというのは選択する能力なんですよね。かっこいい画像と可愛い画像ってみんななんとなく分類できるじゃないですか。もちろん人によって分類は違うんですけど、黒いとかメタリックとかだとかっこいい画になるし、ふわふわしてるとか流線形とかだと可愛いに分類するみたいな、なんとなく分類する基準というのを人間が持っていて、このセンス基準というのは人間側が持っていて機械にやり方を教えるっていう構造になるので、そこら辺のその何がいい何が悪いと決めるという部分というのが多分人間に最後に残る部分で、これって
正しい正しくないじゃないですよね。例えばじゃあ SD ガンダムはかっこいいのか可愛いのか、ガンダムっていうロボットを三頭身キャラにした子供向けのものがあるんですけど、でこれがロボットが三頭身になったからかっこいいロボットが三頭身になったからかっこいいのグループなのか、三頭身になっているから元がロボットだったとしても可愛いに入れるのかっていう、そこのセンスっていうものが、正解がないものを決めていくっていうのが多分人間がやることなんですよ。これ僕人間がやることって言い方をしてるんですけど、正確に言うとブランドのある知名度のある人間がやることなんですよね。SD ガンダムって可愛いよねっていうのを韓国の有名なアイドルとかが言い出したりすると、それが世界中でグッズが売れた流行ったみたいな。レディー・ガガがキティちゃん可愛いって言ったら世界中でキティちゃんが売れるみたいなっていう感じで、こういうものは可愛いとみんなで認識しましょうねっていうのを言った時に、人間は人間の言うことしか聞きたくないんですよ。 AI がこのキャラクター流行らせようぜって言ったとしても、人間って AI 嫌いなんで基本的には AI の言うことを聞こうと思わないんですよね。誰か人間が言った場合は、それはそうかも、あの人がこう言ってるからこれはそうなんだみたいな。僕ラブブって全然可愛いと思わないんですよ。ちょっと前まで流行ったじゃないですか。1万円2万円とかで転売されるクロミちゃんみたいな、ちょっとこう皮肉な感じをしている人形みたいな、超どうでもいいと思うんだけど、あれもなんか韓国のアイドルが可愛いみたいなこと言って流行ったみたいな。僕はあれは全然興味ないんですけど、ただ韓国のアイドルが可愛いと言った、だからみんなが欲しがる、みんなが欲しがるから価値があるから価格が上がる。本質的に可愛いかどうかかっこいいかというのとはまた別のところで、影響力のある人が言ったものだからそれに従った方が得だよねという構造というのは変わってないんですよ。ラブブが可愛いかどうかってあんまり関係なくて、このインフルエンサーがラブブが可愛いと言ったということはみんなが欲しがるから結果として価格が上がるだろう。ブラックピンクのリサさんが言ったと思うんですけど、ラブブそれ自体が可愛いかっこいいかどうかというより、ブラックピンクのリサさんっていう人が欲しいって言った、可愛いって言ったということのが大事なんですよ。それがルイ・ヴィトンでもプラダでも何でもいいですけど、人間が言ってるから気に入ると。でさらに人気だから人気なんですよ。フォロワーの多い人間が言うと人気になり、人気だから人気になるっていう。昔だとね、川原智美さんがキティちゃん好きって言ったとか、僕はちいかわ好きですけどねっていうのがあって、お墨付きを与えられる人間というのが価値観を決めるというスイッチを持つことになるんですよ。昔はマスメディアが持ってたと思うんですけど、フジテレビがおすすめしていますって言ってもみんな信用しないじゃないですか。フジテレビって誰やねんみたいな話で、これ AI も一緒で、チャット GPT がおすすめしてるって言っても誰やねんってなんですけど、これがだから有名な人が例えばあのちゃんがこれ可愛いって言ってるっていうと売れるみたいな感じで、なのでこれ流行りだよっていう方向性を決めるとかっていうのが最後に人間に残る能力なんじゃないかなと思っていて、でこれがただブランド価値のある人にだけ許される行いで、凡人に物事をじゃあこれ可愛いとかこれかっこいいとかって言っても何の影響力もないんですよっていうのがあって、今後人間の重要性というのは増すんですけど、ただこれはあくまで一部の影響力があるブランドのある、モデルで可愛いとか歌がうまいとかなんかかっこいいとか口がうまいとか何らかしらの能力のある人の話で、何の能力もない凡人っていうのは基本的にはもうずっと流行にコントロールされるだけで、頭がいいと思っていても AI の方が頭がいいし、じゃあ肉体の能力で言ったら機械の方が全然能力高いしっていうので、じゃあ人間で能力値低いよねっていう時代になっちゃう。なので逆にその AI に使われる側になっちゃうと思うんですよね。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。ひろゆき LINE スタンプ好評発売中です。概要欄に購入リンクがあるので、そちらから購入できます。よろしくお願いします。